家賃 4.5 万円以内で住める超街中のエアコン付きおしゃれ物件。まずは玄関の天井が若干低め。入って右手にはシンプルなシャワートイレ。タオル掛けと収納もあって完璧。その横には高さを変えられるシューズボックス。そして洋室は 9.2 畳。1階だけど部屋が明るいのは嬉しいポイント。さらにエアコンも付いてるから夏も快適だね。そして収納にはクローゼットが付いてるけどちょっと小さめなのが残念かな。お部屋に戻って続いてはキッチン。使い勝手は問題なさそうだけど冷蔵庫は小さいタイプしか置けないかも。そして最後に水回り。便利な独立洗面台付きで収納力もバッチリ。その横には温かみのあるバスルームで疲れも癒せそう。これはめちゃめちゃあり。